シュタインメッツ伯爵並びにリース様ご到着です。あれがフランツ様の忘れ形見？確かにお顔立ちは似ているような気もするが。静粛に。ただいまよりリース・ヘブンリーの帝位継承権について審議する。立ち会い人はローレライ教団オラクル騎士団フォンマスター・ガーディアン少子アニス・タトリンにお願いする。公正な証明手続きが行われることを希望します。ではリース・ヘブンリーの後見人であるシュタインメッツ伯爵からご説明を。こちらにおわすお方がリース様、御年16になられます。前皇帝カール五世陛下の時代、当時の第一帝位継承者であられたフランツ王子が当家にお立ち寄りになった際、世話係を務めました使用人に産ませた子供であります。こちらでもその事実は確認しています。フランツ様は継承権問題で揺れるご自身の立場を考慮され、生まれたお子様を秘密裏に保護なさった。さよう。いずれ帝位に就かれた暁にはリース様を迎えるとお約束なさり、そのための証拠として宝剣と神書を残されました。宝剣と神書はいずれも本物でした。では、しかしだからといってリース殿が真にフランツ様のお子様かどうかは定かではありません。失敬な。控えよシュタインメッツ伯、フランツ様の側近がフランツ様の死後九段の墓地を探したところ、すでに亡くなっていたとの報告が上がっている。それは誤報だ。私は母に先立たれシュタインメッツにかくまわれた。そうおっしゃると思いました。そこで先日ご提出いただいたリース殿の紙と領書に安置されていたフランツ様の遺髪とフォニム検査にかけさせていただきました。ガイラルディア伯爵。失礼します。こちらがフォニム学の権威、かの有名な符号博士サフィール・ワイオン・ネイス様です。なんだこの貧相な男は。そういえばネイス博士は確かローレライ教団にいましたが、現在我が軍で交流中です。そのような犯罪者に私の証明ができるというのか。何を言うのです。私の能力を疑うというのですか。ご心配なく、検査には第三者が立ち会いました。サフィール、報告を。毛髪1がフランツ、毛髪2がリース、双方のオニム構成と振動数を重ねましたが、ほとんど一致する箇所はありませんでした。つまり二つの毛髪はそれぞれ血縁関係の認められない他人だということです。そんなバカな。そんな検査信用できるものか。はん、これだからバカは困りますね。最近ではフォミクリ技術の進展でフォニム構成による一神等の検査ならほぼ9割以上確実な証明ができるのです。以上の結果からリース・ヘブンリーに帝位継承の権利はないものと推察する。これらの証拠は後日貴族院に提出され、改めて審議されるであろう。シュタインメッツ、どうなっているんだ。私はフランツ王子の息子なのだろう。落ち着いてくださいリース様、どうかこれをお受け取りくださいませ。フィフスフォニムよ、灼熱の炎となりてかの者と融合し、その力となれ。
ピオニーのそばで爆発するための手駒だ。ご落胤であるわけがなかろう。しまった、ポニム暴走を引き起こすつもりだ。ガイ、はいよ、みんな急いで逃げろ。陛下も早く。ああ、これはフィフスフォニムを取り込む婦人か。ならばフォースフォニムで打ち消すか。フォースフォニムよ、水気となりて彼の者を包め。よし、ひとまずこれで暴走は。キャー、我らマルプト義勇軍はスコアの撤廃に異議を唱える。スコアをないがしろにする皇帝にローレライとユリアの天罰を。冗談じゃないぜ。あんたたちにスコアがどうこうなんて言わせないよ。お酒、メイス博士ともども死ね。うわち、世話の焼ける。今だ、確保。危ない。貴様のようにのうのうと暮らす男に帝位など任せられるか。この国は我々のものだ。スコアを取り戻すのだ。スコアを取り戻すのは勝手だがな、この国はお前たちのものじゃない、国民のものだ。くそ、ペオニー、やったやったぞ。天候を見つるところに我はあり、黄泉の門開くところに汝あり。大佐、こんなところでそんな風術使って。俺やアニスはマーキングがあるが、ディストが。ジェイド。見てよ、神の雷。インディグネーション。